こんにちは。この動画ではビュー3入門、ライフサイクルフックとは何か、ウォンマウンテッドフック、ライフサイクルフックの関数の順序や概念について解説します。ビュー JS の概念としてライフサイクルフックというものがありまして、結構重要な概念としてありますので、本動画ではそちらについて中心的に解説しようと思います。このチャンネルではこのようにビュー3の動画をはじめとして、レイルズ、タイプスクリプト、ビムなど、プログラミングにまつわる様々なことについて発信しています。そういった情報をキャッチアップしていきたい方は、ぜひともチャンネル登録をお願いいたします。はい、で早速本編ですが、ビュー3には、コンポーネントのライフサイクルに関わる様々なフックがあるんですけど、これは、ビュー3に限らずビュー2とか普通にオプションズ API とかにも、ライフサイクルフックというのはありました。ライフサイクルフックは結構 Vue.js の、中心的な概念ですので、ぜひとも本動画で押さえていただけたらと思います。といってもそんなに難しいものではないので、そんな身構えずに、気軽に聞いていただけたらと思います。はい。で、まず、ライフサイクルフックとは、何かって言いますと、これは基本的にまずライフサイクルとフックという、2つの言葉がガッチャンコしたっていうイメージですね。フックって何かって言いますと、よくフックって言うと思うんですけど、何かの、アクションに際して、トリガーが発動して、動作とかコードが実行されるといった感じですね。Git のにもフックというのがあるので、Git のフックの場合はコミットとか、アドとかなんかいろいろあるんですけど、そういった何かのアクションをしたタイミングに、シェルスクリプトを発射させたりとか、そういう何か、そういうトリガーになる要素が、フックといった感じですね。それとライフサイクルっていう感じで、ライフサイクルっていうのは普通に使うと思うんですけど、基本的にそのなんか命の周期みたいな感じですね。そのライフサイクルの、トリガーっていう感じですね。平たく言うと、Vue.3 のライフサイクルなので、コンポーネントの、生成から、削除、なんか普通に人間の生きてから生まれてから死んでからと同じタイミングでして、その上がコンポーネントの Vue.3 に例えられまして、ライフサイクルフックといった感じですね。なので、生まれたタイミング、死ぬタイミングとかって、あとは更新されたタイミングとか、いろいろ、ライフサイクルのフックがあると思うんですけど、そのフックに対して、カスタム関数とか、そういったものを、実行するといった、トリガーを、がありまして、そのトリガーが、ライフサイクルフックといった感じですね。ライフサイクルフックは、結構いろんなものがあるんですけど、中心的なものとしては、この辺ですね。これ以外にもあります。という感じなんですけど、ちなみに、ここに書いてあるのは、オプションズ API の、書き方ですかね。はい。コンポジション API の場合は、名称が若干変わります。とはいっても、コンポジション API の場合は、オンがつくだけですね。こんな感じでオンがつくだけであって、あと、クリエイターとかないっていうのもあるんですけど、基本的にコンポジション API の場合は、オンがつくんだなっていうふうに思っていただけたらと思います。あと、コンポジション API の場合は、いちいちインポートをしなくちゃいけないっていう感じですかね。っていうぐらいなんですけど、その辺についても詳しく見ていきたいんですけど、これらのフックの中で、おそらく一番使うんだろうなっていうのが、マウンテッドっていうフックがありまして、オプションズ API だとマウンテッド、コンポジション API だとオンマウンテッドですね。っていうフックがありまして、このフックに関しては、コンポーネントがドムにマウント、文字通りのマウントですね。に、された際に実行されるフックですね。なので、このマウンテッドのフックの際に、ドムにアクセスが可能になるといったイメージですね。この前の、クリエイトとかの、フックの場合は、まだドムが出来上がってないので、ドムにアクセスができないといったあれがあるんですけど、マウンテッドはもうドムが出来上がっているので、ドムにアクセスすることが、可能になっているといった感じですね。で、オプションズ API の場合は、こんな感じで、シンプルにマウンテッドって書くだけなんですけど、コンポジション API の場合はこのようにインポートオンマウンテッドっていう風にインポートしてこういう感じで使用していくといった感じです。ライフサイクルの機能としては同じですっていう感じですね。はい。で、あとはオンアップデートフックというのがありまして、これリアクティブ変数とかを使ってドムが更新された時に呼び出されるフックですね。例えばこれは実行してみようかなと思うんですけど、はい、ちょっとタイプがありましたが、若干見づらいんですけど、これがボタンに当たりまして、これを押すと、こんな感じで、めちゃくちゃオンアップデートとか増えていると思うんですけど、こんな感じですね。ボタンでカウントで、リアクティブ変数のカウントを、一つずつインクリメントしていっていきますので、基本的にこれで、あれですね、ドームが更新されていくといった感じで、そのがオンアップデートフックに、トリガーされていまして、コンソールログに表示されているといった感じですね。
まあ、オンアプレテッドの、フックとしては、こんな感じでして、であとはオンアンマウンテッドっていうのもありまして、まあ、これだとマウンテッドの逆でして、マウントが終わった、まあ、つまり、まあ、ドムが非表示とか、アプリが終了した時に呼び出される、まあ、死んだ時ですね、平たく言えばに、当たるフックですかね。で、オプションズ API の場合は、ビフォークリエイトとか、クリエイテッドフックとかいうのもあったんですけど、コンポジション API の場合は、これらのフックは、セットアップに書くのと同じタイミングに当たるので、まあ、わざわざフックにする必要がなくなったので、なくなったといった感じですね。なので、こういった感じのタイミングでやりたいときは、そのままセットアップに書けばいいっていうふうに、なりました。まあ、これについては正直、オプションズ API ないという人に関しては若干、うんって思うかもしれないんですけど、まあそういうもんだっていう感じですかね。まあ、なので、イメージとしては今まで、クリエイテッドに書いていった、まあオプションズ API でクリエイテッドに書いていった処理とかを、コンポジション API の場合は、そのまま書くか、オンマウンテッドに、移行するかっていった感じですかね。まあオンマウンテッドと、クリエイテッドだとタイミングが若干違うので、厳密に全く同じわけじゃないので、まあ、その辺をどう捉えるかってのはあると思うんですけど、まあ、なんか基本的に、オプションズ API の場合はクリエイテッドに結構基本的な処理をたくさん詰め込んでいた印象があるんですけど、まあ、その基本的な処理をたくさん詰め込む場所がマウンテッドに変わったっていうイメージですかね。まあ、もちろん、のタイミング違うので、マウンテッドじゃまずい場合もあるんですけど、まあ、特にドム要素とかがクリティカルに関わってこない場合とかだと普通にマウンテッドでやってもいい場合もあるのでっていう感じですかね。まあ、あとは普通にマウンテッドを使わずにそのままセットアップに書くのでも全然問題ないといった感じになってくるといった感じですかね。はい、まあ、そんな感じでして、まあ、ライフサイクルの実行順序としては、ビフォークリエイトから始まりまして、アンマウンテッドまでっていう一連の流れですね。まあ、こちらのコードがあるので一応試してみたいかなと思います。はい、まあ、こんな感じになっていますね。はい、まあ、コンソール道具にあるんですけど、まあ、クリエイテッドが呼ばれまして、ビフォーマウントが呼ばれまして、マウントされたといった感じですね。まあ、ここになんか入力しますと、こんな感じでアップデーテッドとオンアップデーテッドっていう感じで表示されていますよね。で、あと、アンマウンテッドのフックについては、コンポーネントから、非表示とかを切り替えた方が分かりやすいかなと思いますので、こちらのコードを、適当な、まあ、親のコンポーネントあたりに呼び出していただけたらと思います。はい、まあ、これあれですかね。まあ、すでに、貼り付けてあるんですけど、まあ、こちらに aim という、コンポーネントがありまして、まあ、aim というコンポーネントは今、お見せした、これですね。をウェルカムというもので、こんな感じで貼り付けまして、コンポーネントを呼び出してるんですけど、ブリーフで、is shown の時に、表示するといった感じですね。まあ、デフォートは取れるんだったので表示されているんですけど、まあ、チェンジを押すことによって、is shown のバリューを切り替えて、非表示にしたり、表示したりというのを、制御しているといった、処理になります。で、まあ、こちらを、表示するために、ルーティングを、見ていただいて、ルーター DS、ですかね、この場合はウェルカムページに、ザ・ウェルカムというのを、表示していますので、そちらのエンドポイントに行ってみたいと思います。はい、まあ、こんな感じですね。これで is show を押すと、非表示になりまして、before unmounted と on unmounted というフックが、実装できたのがわかるかなと思います。はい、まあ、この場合表示する場合は Created Before Mount、All Mount となって、非表示の際は Unmounted っていう感じですね。まあ、ライフサイクルフックとは、まあ、概ねこういう感じの流れで、呼ばれているといった感じですね。で、まあ、ライフサイクルフックのドキュメントについては、こちらに詳しく書いてありまして、まあ、それぞれのフックについて、もっと厳密に書いてあるといった感じですね。で、今、本動画で紹介しなかったものとしては、オンエラーキャプチャーとか、まあ、そういう別の、フックもいろいろありまして、まあ、それぞれ、あるといった感じですね。まあ、デブ環境オンリーのフックとかもあるといった感じですね。まあ、ただ、この辺のフックに関してはあんまり使ってるの見たことがないので、まあ、その辺すごい重要度が高いかって言われるとそうではないかなと思います。ドキュメントにも書いてあるんですけど、よく使うのが、そうですね、オンアマウンテッドやオンアップデートとオンアンマウンテッドが、最も一般的に使用されると、まあ、ドキュメントの方にも書いてあります。まあ、この中でもやっぱりオンマウンテッドが一番圧倒的に使われるかなと思います。まあ、なので本動画でもタイトルでオンマウンテッドを使わせていただきました。まあ、図にするとこういった感じですね。まあ、よく Vue.js を最初にやるとこういうライフサイクルフックがあるので覚えときによって言われたりするかもしれないんですけど、私も初めて Vue.js の案件に入った際に先輩エンジニアの方に、Vue.js はとりあえずライフサイクルフックだけ押さえておこうとだけ言われました。
今思うとめちゃくちゃざっくりしてるなと思うんですけど、まあ、ただ確かにライフサイクルフックはすごい Vue.js の重要な概念なので、まあ、そちらをとりあえず押さえておけって言ってきた先輩エンジニアのことも確かにもっともだなって今思うと感じますので、まあ、それだけ確かにライフサイクルフックは Vue.js の大事な機能かなと思います。まあ、ただいきなりライフサイクルフックだけ覚えろって言っても、まあ、いまいちピンとこないと思うので、まあ、その点は今でも疑問には思ってるんですけど、まあ、そういった特徴が Vue.js にはあるといった感じです。まあ、基本的な流れとしては、まあ、クリエイテッドされて、アンマウンテッドで死ぬ前のライフサイクルフックで、そのライフサイクルフックの中に、それぞれのタイミングで実行したい処理とかを、ねじ込んでアプリケーションを作っていくといった感じですね。はい。まあ、ライフサイクルフックとは、そういったものにあたります。はい。いかがだったでしょうか。本動画では、ライフサイクルフックとは何か、オンマウンテッドフックをはじめ、様々なライフサイクルフックの関数についてまで、順序や概念についてまで、解説しました。このチャンネルはこのようにして、Vue3 をはじめとして、プログラミングに関する情報を発信していますので、興味がある方はぜひともチャンネル登録をしていただきますと幸いです。はい、本動画が役に立ちましたら、いいね、チャンネル登録の方よろしくお願いいたします。